こんにちは、ブラックパレードのリョウヘイです。今回も始まりました、本日はですね、久しぶりのこちらの WR の、エピソードとなるんですけれども、まあ、前回の、ね、動画で軽くこのプロジェクトがスタートしますというお話をさせてもらったと思うんですけれども、まあ、横浜の、ね、ホットロッドショーとかもあって、ちょっと僕もかなりバタバタだったので、まあ、一切手が、ね、つけれない状態だったんですけれども、まあ、ロッドショーも終わって、ひとまず、ね、年内のイベントごとが全て終わりましたので、まあ、そろそろ着工していこうかなというところで、まあ、今日はですね、ちょっと、まあ、改めて車両のご紹介と、こちらで、ね、シャドリーというか、で入ってきた車両で、実は前のオーナーさんが、まあ、あらかじめ用意していただいてたパーツとかっていうのも、まあ、一式でですね譲って、いただいてますので、まあ、その辺をちょっと見ていきながら、まあ、実際使うのか使わないのかっていうところも、まあ、お話し、していけたらなというふうに思っております。最後までよければね、ご視聴いただければと思います。はい、というわけでですね、こちら2016年だったかなの、250cc のヤマハ WR、になりますが、元からねモタードになっているタイプのモデルになります。でこちらはですね、もう初めから、カスタムしてビビとして販売させていただく車両となっておりますので、そろそろですね、まあ、もし我こそはという方がいらっしゃれば、今のうちであればある程度予算決めて、ある程度ねオーナーさんのご要望も聞きながら、カスタムを進めていけますので、まあ、もしね、興味ある方は、ぜひお早めに、お問い合わせいただければと思っております。はい、まあ実際ですね、カスタムどこまでやっていくかっていうところなんですけども、実際ですね、もうこれ車両だけでも今すごい値段ついてて、まあ、この2016年とかの年式で距離もほとんど走ってないので、結構やっぱりもう100万円弱とか100万円ぐらい、この状態でもしちゃうような車両になっております。まあ、実際 WR250 はもうめちゃくちゃ優れたバイクで、まあ、やっぱり今までの KTM とかハスクバーナのレーサーモデルに比べると出力的には抑えられてはいるんですけれども、まあ、向こうのデメリットであるやっぱりレーサーっていうところの、まあ、メンテだったりとか、そういうところでは WR の方がやっぱりロングライフで、まあ、なおかつ高速道路とかも普通に乗れちゃうので、まあ、そういった面で、まあ、いいとこ取りをした、まあ、公道で走るにはね、最速な、250cc のモタードなんじゃないかなというふうに、まあ、僕は思っておりますので、まあ、中古市場でもねそれぐらいの値段が、あるのも納得な感じなんですけども、現在はですね、もう、2017年で一応生産が終了しております。まあ、おそらく排ガスの問題とかで通らなくなるからっていうことだと思うんですけれども、なのでね、まあ、それもあってやっぱり今、2017年とか16年とかもう本当最後の方のモデルに関しては、まあ、定価を超えてるんじゃないかな、下手したら中古でもっていうような、まあ貴重な、車両となっておりますし、まあ、これから出てきたとしても、まあ、もしかしたらパワーが抑えられちゃうとか、まあ、いろいろなこう規制はね出てくると思いますので、まあ、今のところ多分作られてはいない、作る予定も多分ないとは思うんですけど、まあ、分かんないですよね。なので、まあ、一応今現在では、公道を走れる、250cc のモタードとしては多分最速、レーサーを除いてですね、市販車としてはかなり、速い部類になりますので、興味ある方はねぜひ、ご一報いただければと思います。はい、で、まあ、こちらの、モタードなんですけれども、まあ、僕的になんとなくこういう風にしたいビジョンと、まあ、前のオーナーさんがこういう風にしたいでしていきたいなっていう風に考えてたのは、まあ、若干違う部分ももちろんね、みんな人それぞれカスタムの方向性は違いますので、違うかなと思いますので、まあ、ちょっと今日パーツを見ながらね、僕もWR がっつりやるのは結構初なので、イメージ膨らませながらね、ちょっと皆さんと共有できたらなと思います。じゃあちょっと早速パーツ見ていきたいと思うんですけれども、まずはですね、まあ、この外装、まあ、今これ全部デカール剥がれてる状態で純正のカウルになってるんです。でもほぼほぼこれは純正になってるんですけど、前のオーナーさんが違うカウル、まあ、黒くするついでに、まあ、純正を使うんじゃなくて車外メーカーのカウルを取り付け予定だったみたいで、それが一応入ってるので、ちょっとその辺お見せしていきたいんですけれども、一応これがサイドカバーなので多分ここですね。ちょっとどっちがどっちか分かんないです。多分ここに来るもので、まあ黒いものが入っているはずです。で、これがシュラウドインナーカバー、シュラウドインナーカバー、僕も WR があんまり分かんないんであれなんですけど、ちょっとこれ多分シュラウドなんで多分ここのはずなんで、このインナーだと思います。で、あとはタンクカバーとかが入ってます。で、一応このメインの、確かカウルに関しては、デカール屋さん
に、まあ、型を取って、作ってもらう予定で、確かそっちにまだあるはずなので、ちょっと今現物はないんですけれども、ちょっとこうもうちょっとこうなんて言うんだろうな、切り込みが入ったような、YZ とか、レーサーのこのこれのレーサーがあるんですけど、レーサーのカウルに近いようなデザインのものがあるということなんです。ただまあ僕的には結構このまんまの方が切られてる部分がないので、デカールが結構生きるんですよね、こういうカウルの方が。まあ、KTM とかハスクとかもそんなにめちゃめちゃこう尖ってないというか、切り込みがないので、その分こうベタッとこう柄が乗せれるので、まあこのまんまいってもいいのかなというふうに個人的には今思ってます。まあ、もちろん黒くしたいなと思うんですけど、実際別にこれ黒のデカール貼っちゃえば周りが白い縁になるだけで黒くできるので、まあ、逆にあえて白を使ってやっていくのも僕は面白いのかなと思って、まあ、黒くしちゃってもいいんですけど、まあ、黒くしてデカールを例えばもうちょっと明るい色にするぐらいだったら、ベースを白でデカールをちょっと暗い色にしてトーンダウンさせて、まあ、締まる感じにしていく方がまあいいのかなと思って、ちょっとそういう方向で、なんでおそらくこの持ち込みいただいたというかご用意いただいてるカウルはおそらく多分このまま使わないと思います。はい、で続いてがこちらですね。はい、まあこれ今ちょっとデカールがですね変わってしまってるんですけれども、はい、 FMF のどっちだったかな、なんか Q2、Q4 かなんかそういうサイレンサーですね。はい、でこれデカール変えちゃってあるので、これは物を取り寄せて純正を、まあ、FMF のロゴのものに戻そうかなと思ってます。で結構綺麗に磨いていただいているので、この辺もなんか若干ポリッシュっぽくなってるので、これはまあこのままデカールだけつけていけようかなという感じです。で、まあ、前回昔あの中井くんの WR やった時はここのね液体の部分パワーボム確か入れたんですけども、今物が全然ないんですよね。で FMF も物が入ってくるかどうかわからないので、まあ、もし中古でいいのが出てこればポリッシュかけてパワーボムつけようかなと思うんですけど、まあ、とりあえずはこのまんまでもいいかなという感じです。はい、であとはそんなには多分ないかな。あとはなんかこうヘッドライトをゼッケン化するキットみたいな、多分そのゼッケンも多分そのデカール屋さんにあると思うんですけど、まあゼッケン化してここにライトつけてメーター移設してとか、まあ結構 WR 乗ってる方が、まあ、定番でやるカスタムがあるんですけれども、まあそこもちょっと僕は結構悩んでて、まあやっぱり街中走る上でヘッドライトの光量が僕下がるのがやっぱりどうも、まあ、危ない。単純にやっぱ速く走ろうと思うとやっぱそういうものっていうのはかなり、まあ、僕的には重要で、あのウィンカーとかももちろんそうなんですけど、あのちゃんと周りの車に認識してもらわないと、まあ、速く走ると死ぬだけなんで、まあ、やっぱそこはきっちりとしたいなというところが、まあ、僕的には、まあ、もちろん結構こういう丸いヘッドライトとかに2個つけてバーライトとかまでつければ明るいのかなと思うんですけど、あの結構その光軸とかそういうのの調整とかが結構難しかったりとかするので、まあこれをこのまま使ってバルブだけ LED に変えるとか、まあそういう風でもいいのかなという風に思ってます。多分一応ここにですね、まあ前のオーナーさんが選んでいただいたバーライトっていうのがあるので、ちょっと開けてみたいと思うんですけど、多分もしかしたら結構明るいかもしれないです。それは結構あのちょっと丁寧に梱包していただいてる、あでも多分こういうタイプですね。はい、こういうタイプのバーライトが4つって書いてあるね。多分これが、まあ、こうつくのか、ちょっとまだものあのデカールがないので、あのゼッケンがないので分かんないんですけど、まあちょっとどうしようかなっていう感じですね。この辺はまああんまりこう変えちゃうのも僕的にはどうなのかなっていうところもあるので、で結構そのそれをやろうと思うとゼッケン化するからメーターをこっち持っててなんかトリプルツインの頭を加工しなきゃいけないとか、なんかいろいろ結構めんどくさいんですよねこの辺。まあその点やっぱりハスクとか KTM とかはあのまあレーサー、まあ一応行動はねもちろん車検通ったりとかナンバー取れるんであれできるんですけど、結構まあ無駄なものがないんですよね。
だからまあその辺よく考えられてるのかなとは思うんですけど、やっぱりどうしてもこの WR に関してはもう本当に行動メインでっていうところで、まあいろいろなものがね結構ついてたりとか、まあブラケットとかもまあ普通にレーサーよりちょっと強度がいいものがついてるかもしれないし、結構ごちゃごちゃしてるんですよこの辺が。なのでそういうところもちょっと含めて、うん、考えていきたいなというところです。あんまり別に僕は、まあ、このまんまでも別にデカールとかでかっこよくできるんじゃないかなっていうふうには思ってますので、もしかしたらそのままいくかもしれないし、結構簡単に変えれそうだったら、ゼッケン化して変えちゃうのも一つの手かなとは思ってますので、まあその辺はやりながらと、まあ、もしオーナーさんがねもし新しく決まれば、その方のご意向に沿うこともできますので、はい。で、あとはまあチェーンとかその辺も入れていただいてるんですけど、変えようかどうかなっていう感じです。であと多分一番メインになってくるのはこのホイールですね。まあホイールが今これゴールドが純正で、入ってます。でタイヤもまあちょっと古そう、硬いので、まあ、できれば足回りはしっかりやりたいかなっていうところなんですけども、まあ、ホイールを、ブラックアウトできればしたいんですが、まあ今まで使ったハーンホイール使うか、まあ、それこそ純正のね黒が中古とかでもいい感じのものが手に入ればもうスワップしちゃえばいいだけなんで、タイヤだけ新品入れてそういう風にやればコスト的には抑えれるし、まあハーン入れるとやっぱりホイールだけでも20超えてくるかな今だと。なのでちょっとその辺は相談しつつやっていけたらいいかなというふうに思ってます。まあこれに関しては本当はあと細かいところをブラックアウトしてったりとか、まあエンジンはそのまんまにしてもペグ類とかステップ類とかもちょっと黒いものに変えたりとかして、できるだけブラックアウトして、でハンドルもまあ僕はやっぱテーププロテープつけたいなと思ってはいるんですけど、 WR 結構変えるの大変なので、まあ、その辺もちょっとどうしようかなと思いながら、パーツをちょっと今からチョイスしていきたいなと思いますので、まあ、ちょっとひとまずですねやっとこのプロジェクトもスタートできるかなというところなので、まあ、今回ちょっと改めて動画としてねアップさせていただきました。で、まあ、今現状ですね、例えばまあタイヤ変えて、まあ、各部ちょっとブラックアウトしてデカールつけてぐらいの感じだったら、まあ、150万円以内ぐらい、まあ、車両込みですね、乗り出しでいけるかなと思います。プラスアルファですね、例えばホイールやりたいとか結構がっつりちゃんとやりたいっていう方だと、まあ、やっぱり200万円ぐらいの、売り出しの感じに多分なってくると思いますので、まあ、その辺をねちょっと目安にしていただいて、まあ、BP の、がっつりロゴ入った、車両ね、シートの張り替えとかもねもちろん、まあ、そんなのできますし、ちょっとそういうところまで、含めてやりたいっていう方は、ぜひねお問い合わせいただければと思いますので、しっかり最後PV も撮って写真も撮って、まあ、それももちろんオーナーさん、新しく決まったオーナーさんにねお渡しできるように、ちょっとこのプロジェクトをやっていきたいなと思ってますので、興味ある方はねぜひ、よろしくお願いいたします。はい、そんな感じでちょっとひとまず今日はですねこのちょっとパーツを開けて、まあ、どういう方向性にしていくかっていうところだけ、ちょっと動画にしました。で、まあ、今からちょっとパーツ手配して、まあ、入ってきたものをどんどん交換していって、途中途中でね近況、報告していきたいと思いますので、引き続きね、皆さんぜひチェックよろしくお願いいたします。はい、というわけで、今回もですねぜひ皆さんグッドボタンとチャンネル登録まだの方はぜひよろしくお願いいたします。はい、そんな感じで今回の動画は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。